伝説は本当じゃった。キクさんの墓はきっと空っぽじゃ。そんなバカな。でも村の人たちは何かを見たようだった。キクさんは墓から蘇って夜な夜なさまようとるのじゃ。墓を掘り起こせばはっきりするの。あんたからも住職にかけおうてくれんか。元春さん、こんにちは。おお、あんたか。どうされたんじゃ。死んだ者が蘇るなど、とんでもない伝説じゃ。そんなバカなこと言っとらんで、あんたももう帰りなさいよ。元春さん、なんだか変だな。元春さん、綾代和人という名前をご存知ですか？その名をどこで？綾代ゆりさんの弟だという人です。ご存知なんですね。すまんが、今日はもう帰ってくれんか。元春さん、村の人たちが話していることなんですが。すまんが今日はもう帰ってくれんか。今度は綾代次郎さんが自殺してしまったようなんです。すまんが今日はもう帰ってくれんか。何か落ち着かない様子だな。何のことじゃ。伝説に関係ある話か。だったらそんなバカなこと言っとらんで、あんたももう帰りなさいよ。蘇った菊さんの姿を見たと言って村は大騒ぎですが。何バカを言っとるのじゃ。そんなバカなこと言っとらんで、あんたももう帰りなさいよ。おお、なんじゃ。この前話したじゃろ。前に会った時、元春さんの様子がおかしかったような。こんにちは。あなた、また来たんですか？熊田先生はまだ戻られていませんよ。
いろいろな噂がありますけど、正直言って悪い話ばかりですね。伝説は伝説ですよ。本当に怒るわけないわ。まさかあなた探偵なのに信じているんですか？私そういうの平気なんです。残念。珍しく深刻な様子だったんですが、急にどっかへ行っちゃいましたよ。私では分かりませんね。聞いたことがないですね。少年探偵って本当にいるんですね。びっくりだわ。何をジロジロ見てるんですか。まずはやるべきことをしないと。やめておこう。村の人たちが騒いでいる。見たんじゃ。わしゃ菊さんを見てしもうた。本当だで。わしもゆんべこの目で見た。あれは絶対菊さんじゃ。菊さんが蘇ったのじゃ。菊さんがやってくる。菊さんがやってくる。間違いねえ。菊さんは蘇ったんじゃ。お守りなんぞ持ったところで菊さんのたたりからは。あんたもう怪しの件に関わる。あんたもう伝説は本当じゃった。菊さんが蘇ったのじゃ。怪しの家は呪われとるだ。あの家はいろんな人の怨念で大きくなった家なんじゃぞ。前にも言うたじゃろ、怪しの家のせいで自殺した家族の話を。村の人たちの様子が変なんですよ。ここで騒がれるのは困るんですけど。悪い噂しか聞きませんね。まさか本当に？いやいや、そんな、まさかキクさんなわけが。村の人たちは一体何を見たんでしょうね。いい噂しか聞きませんね。さあ、わかりませんね。さあ、わかり。熊田先生がさっき血相を変えてどこ。
原神さん、こんにちは。すまんが、今日はもう帰ってくれんか。キクサ、いい加減にせんか。墓に触るなと何度言わせるんじゃ。予算か。調べたってもう血の跡などついて しまった。血の跡？義士さん、一体何の話です？原神さん、話してください。血の跡とは何のことですか？実はこの間墓石を調べてみて気づいたんじゃ。墓石のてっぺんが動かされたようじゃと。おまけにそこには血のようなものがついとったんじゃ。ちょうど幹事さんとやらが殺される少し前じゃったし、これ以上騒ぎになってもいかんと思って黙っておったんじゃが、もちろんわしは菊さんがよみがえったなどとは思っとらんぞ。それだけじゃ。他には何も。原神さん、失礼ですが、まだ何か隠していませんか？え？あんたは何もかもお見通しということじゃな。実はこんなものが落ちとったんじゃ。これは手鏡？かなり古いものですね。裏を見てみなされ。これは手鏡の裏には奇妙な絵が描かれていた。中央に皮脂の印が、そして向かって右に鳥、左にウサギ、上に馬、下はネズミの絵。何のことでしょうかこれ。さあの、動物はそれぞれ方角を表しているようじゃが、ここから崖に通じている坂の途中に落ちとったんじゃ。よく見てみ。おや、怪しよけの家紋がある。そうなんじゃ。こんなものが落ちてたと言ったら村人たちが何を言い出すやら。昨日も墓を暴いてみようという村人を叱りつけてやったところなんじゃ。これ預からせてもらっていいでしょうか？構わんとも。確かあんたは探偵じゃったな。何かの手がかりになればよいが。妙な隠し立てしてすまんかったの。あんたにいろいろと話したいのは山々なのじゃが、これ後でまた来てくれんかの。わかりました。ありがとうございます。
おはようございます。どうぞ中へ。お疲れ様です。何か分かりましたか？それは、その手鏡は。それは、菊様が愛用されていた手鏡で、茜が確かに菊様を埋葬するときに棺の中に入れたものです。間違いありません。一体それはどこに？神楽寺の玄心さんが拾ったそうです。それをお借りしてきました。ではもしや昨夜のあれは。私昨夜はご承知の通り早く休みました。うとうとと仕掛けたその時なんです。玄関の方で物音がしまして目が覚めました。あずさ様かと思ってすぐに出たのですが、もう誰も。信じられない話だが、この善蔵さんの怯え方はただごとじゃない。善蔵さん、僕ちょっと出かけてきます。どちらへ？あまりにも不可解なことが起きてしまって、ちょっと外で頭を冷やしてきます。それに善蔵さんにも落ち着くための時間が必要ですよね。お心遣いありがとうございます。ではお気をつけて。とりあえず崖へ来てしまったけど、これからどうしようかな。人影はない。呼んだところで誰の返事もないだろう。ここは自殺の名所だったな。船が見える。漁船みたいだけど、何が取れるんだろう。静かな海だ。ここから 4,5 メートル下に僕が天地さんに助けてもらった。特に変わったとこ、下の海面まで25、目もくらみ。静かな海だ。いい眺めだな。思い出せていない自分のことはまだまだいろいろありそうだけど、このままここにいても仕方ないかな。特に当てはないけど、天地さんに会いに行ってみよう。どこかにお出かけですか？いや、君か。ちょうど出かけようとしていたんだ。あ、そうなんですか。じゃあ僕もこれで。いや、急いでるわけじゃないんだ。
少し話をするくらいなら構わないよ。上がっていってくれ。いいんですか？困ったことがあったんだろう。約束通り何でも相談してくれ。ありがとうございます。どうだい、お守りのことは分かったかい？いえ、それが誰も知らないって言うんです。そうか、じゃあきっと君の個人的なことなんだろうね。まだ記憶が完全じゃないわけだ。君の記憶が戻ることを心から祈ってるよ。やっぱり僕にはわからない。力になりたいんだけど。僕の記憶戻るんでしょうか？大丈夫さ、少しずつだけど戻っては来ているんだろ。君の記憶がすっかり戻れば僕だって嬉しいよ。事件も大変だろうけど、自分のことをおろそかにしないようにね。君の記憶が戻ることを心から祈ってるよ。ちょうどよかったよ。僕も出かける前に君に会っておきたいと思っていたんだ。実は仕事の都合でしばらく留守にするんだ。そうなんですか？まあ僕がいてもいなくても君にはあまり関係ないだろうけど、訪ねてきてもらって留守なのも申し訳なくて伝えておきたかったんだ。そんな、天地さんにはお世話になってばかりでありがとうございます。事件も大変だろうけど、自分のことをおろそかにしないようにね。君の、僕は確かにお守りって言ったんですか？うん、君は確かにお守りと言っていたよ。聞き間違いじゃないと思うな。おっと、そろそろ出かけないと。いいかな？お邪魔してしまってすみませんでした。失礼します。戻ったらまた会おう。そっか、天地さんもしばらくいなくなるんだ。それが聞けただけでも来てみてよかったな。自殺の名所だったな。ゲシンさん、こんにちは。おお、来たかね。これからはできる限り協力させてもらうからの。ありがとうございます。伝説は伝説じゃ。わしは菊さんが蘇ったなどとは思っておらん。この手鏡は菊さんの棺の中に入れたものだと聞きましたが。おお、そ
そういえば確かにわしも茜が菊さんの懐に入れたのを覚えとる。あんなところに落ちとるはずなど。菊さんは旦那が亡くなってからいろいろと苦労なさったんじゃ。旦那が犯した過ちを一人で背負って生きてきた人なんじゃよ。村人たちが勝手に墓を暴くのではないかとヒヤヒヤしておるんじゃ。菊さんの眠りを妨げるなど、それこそ恨まれることがわからんのか。